バスロットのベイトフィネス、結構でかいかも。新年明けましておめでとうございます。もちプルです。今年もこのチャンネルをよろしくお願いします。今年一発目はライブ配信をする予定だったんですけど、この餅の面積がね意外にでかくて、こう三脚にね当たってね、三脚が水没しちゃったんですよ。倒れていって川に転げていってですね、落ちちゃったんで、スマホが壊れました。それでスマホが壊れてライブ配信ができなくなったのと、釣りもね実況も1回釣れなかったんで、今回はですね去年アップしてなかった釣りが1個ありますんで、そちらをご覧ください。今日はバスロッドのベイトフィネスタックル、バスロッドのベイトフィネスタックルで渓流釣りをやってみたいと思います。マジックで塗った鉛です。何かしらの魚はおるやろ。勝ったか。よしよしよし。今度こそ正体を。何が勝っとんださっきから。川むつかい、川むつかい。ミノーのフォール中に何か小魚がかかりました。ルアーはヨウ釣りのエルミノーを重くしたやつです。ちょっと柄的にはバスっぽいけど、まあバスじゃないですね。これ何でしたっけ。こういう虫を餌にすればいいんでしょ。これ餌になる虫っすよね。でかい虫いた。チャンネル登録よろしくお願いします。渓流麦茶気持ちいい。
ってきた。食い上げてきた。ライトトラブル。よいしょ。取れてますか。ラストフィッシュかな。おお、でかい子。結構でかい子。バスロットのベイトフィネス、結構でかいかも。じゃーん、でかいか。でかくないっすか。いけるっちゃいけるかも。この穴にヘビとかおらんよな。先に竿を投げるために。さあラスト、この草まとめて掴んで大丈夫か。信用するからな、お前ら。頼むぞ。オッケー、ショートカット。オッケー。勝ったー。しゃあ。さあ。言うほどビクトリーやったかな。今年はですね、皆さんが見たことないであろうものがですね、2つ釣りネタでありますんで、お楽しみにしててください。それでは今年もよろしくお願いします。また見てください。モチプル。